皆さんこんにちは、 JVR 中日本運転士です。ここは落合南長崎にあるホビーセンター加藤東京店です。保存されているのは京急電鉄の車両です。入り口に入るとこんな感じです。ケースの中には中央線の時代の歴史まで入っています。中身はこんな感じです。東京駅を再現しています。今113系東海道本線と201系中央線が駅に入っていきます。当時の中央線のホームは下でした。上に新幹線が通っていたり、そこには JR 西日本の豪華寝台列車トワイライトエクスプレス水風が走っています。トワイライトエクスプレス水風は出雲市駅で見ました。力から使用に上がってきたのは横浜高速鉄道みなとみらい線3両編成の特急電車 E353 系スーパーあずさ。これは富士海遊の編成なんですよね。あ、特急やくもが通り過ぎました。251系スーパービー踊り子まで来ました。スーパービー踊り子は2020年まで走ります。その後はサフィール踊り子号に置き換えられます。サフィール踊り子号は E261 系なんですが、あ、今走ってきたのは、リバイバルカラーの E233 系中央線です。201系のカラーなんですが、これはですね、ラッピング電車なんです。中央線の開業記念に合わせて、この色がラッピングされました。
入り口の前には中央線の201系と国鉄103系の N ゲージが展示されていました。これはオレンジ色の電車です。昔走っていたオレンジ色の電車は関西では大阪環状線や片町線でもこの色の電車が走っていました。実際の201系中央線は2010年に引退しました。すべて E233 系です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録の方よろしくお願いします。